私の発表なんですけど、ルーソーについて、ちょっと発表します。事前に発信した講演の中にも出てきますし、そしてまだ発信してない、2つの講演もありますけれども、今後、紹介しますけれども、ルーソーについて、滝沢先生もおっしゃったように、やはり全体主義の模範になって、で特にフランス革命の時の革命家たちが、ルーソーを師匠と仰いでいました。で今日、ルーソーに関する一つの研究を紹介したいと思います。オーグステン・コシェンによるルーソーについての論文がありまして、それは非常に興味深いので、これをちょっと紹介したいと思います。この本じゃないですね、その論文自体3、4枚なんですけど、これは全集です。オーグステン・コシャンという、人は歴史家であって、また社会学者としても、活躍しました。1876年に生まれて、1916年第一次世界戦争の戦場で亡くなりました。つまり軍人として戦って亡くなりました。彼が研究した、課題はジャコベン主義、革命と革命、につながった、サロン、思想クラブ、また、フリーメソノロジーのことを研究して、そして、革命の時のジャコベン主義を研究しました。彼は、非常に、立派な学者であって、フランスの、エリート学校である、l'école des Chartes、フランス国立公文書学校を卒業してから、第一次授業に基づいた研究を施して、いろんな研究を残しました。つまり全国の、図書館、資料館を訪れて、いろんな研究をやったんですけども、代表的な研究としてあるのは、革命の歴史とジャコベン主義なんですけど、あと3部会、その革命を始めた3部会の前の段階、を研究しました。つまり3部会の時に集まった代表者たちがいたと思いますけれども、代理者たちがいたと思いますけれども、その代理者を選ぶ時、全国からそれぞれの身分に合わせて選ばれたんですけど、つまり貴族、聖職者、それから第3部で、いくつかの地方、特にブルゴーニュ地方を中心に細かくどういうふうにそういうような選挙が行われたかを研究して、その結果、完全に操作された選挙だったことを証明しました。実証的に証明しました。つまり、いわゆるその民主主義的な選挙を操作するということは、ジャコベン主義革命になってから始まったのではなくて、革命の直前、その3部会に向けて、そういうような駆け引き操作がかなりあったことを、実証した研究を提供しました。なぜこのオーグステン・コシャンをちょっと紹介するかということなんですけど、彼は残念ながらまだ存命だった時にそれほど自分の研究を発表していなかったわけです。で、39歳で戦争で亡くなった分、彼の多くの研究は表に出てこなかったわけです。知っている人は知っていたんですけど、かなり楽器的な、研究だったので、当時の学会においても都合がやっぱり悪くて、
彼は無視されて忘れられたんですね。でも面白いことに非難の対象ともなることはありませんでした。なぜかというと、やはり彼の研究は非常に実証的で非難する余地はほとんどない、わけですので、非難しても注目を浴びることになるので、それをならないように彼を忘れて長年忘れられた研究になりました。しかしながら80年代、1980年代あたり彼の研究は再発見されて、で、80年代から起きたフランス革命に関する見直し、学会ではそういう見直しがあったんですけれども、大きな見直し、そのオーグステン・コシェンの貢献も少なくないとは言います。もう一つ、なぜオーグステン・コシェンを紹介するかというと、非常に細かい、こまめな歴史研究を、つまり資料に結びて網羅的な研究をやっているだけではなくて、フランス語で言うといわゆるune saine philosophie、健全な哲学の持ち主です。つまり、非常に細かい、その資料を見ながら、人間というものはどういう動物なのか、どういう存在なのか、よく知ってて、そして歴史に対するその、全体像をかなり、健全な哲学の持ち主だったわけです。具体的に言うとアリストテレスとセイトマス・アクエナスの哲学を普通に引き継いで、そしてカトリック信徒としてもその意識がありました。でもう一つ、それはオーグステン・コシェンのもう一つのいわゆるその学会でも受け入れやすくした、理由の一つなんですけれども、楽器的に歴史家だったにもかかわらず、その当時、生まれつつあった社会学の方法論を使ったわけです。つまり彼が、例えば彼の代表的な研究はラマシン・レボルショニャーと言いますけれども、革命的な機械という意味になりますが、つまり、彼の観点は組織的にその革命は機械になっているところですね。つまり構造的に、機械のように悪循環をもたらしてもう止められない、どんどん極端化していくというような過程を組織的な要素で、説明しようとします。そして、一つの彼の成果では、その民主主義的な組織こそがそういったような革命を生むわけです。ある意味で思想とはないで、その民主主義的な、原則原理に基づいたら、そう平等的な社会、そういうような、現実と距離を取った、机上の空論になりがち、抽象的な空論になりがち、というところを、かなり、紹介しました。特にフランス革命の時に代表的な組織としていわゆるそのジャコバンのクラブです。ジャコバンのクラブの、という組織の、機能、そしてどういうふうに機能しているかを研究して、でその前身としてやはり、18世紀の時のサロン、いわゆるその会員も思想家たちが集まってたサロン、サロンというのはいわゆるその誠貴族の女性が、流行っている、知識人などを集めて、そこで、一旦ある意味でその自由に話し合っていくというような雰囲気で、いわゆるそのみんな、平等で話し合っていくような、小さな社会、それはある意味でそのオーグステン・コシェンによると、こういったような、サロンは
そしてフリーメイソンのロッジはジャコバンクラブの、実験的な前身だったと言ってます。全く同じような組織、体制になってます。つまり、原則としてサロンに入ったら、ある意味でそのサロンあるいは、フリーメイソンのロッジは純粋な平等的な民主社会になってて、そこに入っている人々がもう既存の自分が持っている既存の全てを忘れるふりして、忘れることにして、例えば出身、貴族、信仰、ただカトリック信徒であることは、サロンに入ったら、それはもう忘れて、ある意味で真理がないかのように自由に話していこうということで、そういうような、社会が、そして指導者のない誰も、導かない、その原則としてですね、表建前として誰もそういったようなクラブとか、ジャコバンクラブとか、サロンとか、フリーメイソンロッジとか、誰もそれを指導してない。まさに、みんなが指導している、まさに民主主義的な原則なんですけど、主権は国民にあるという、そういったような、小さな社会を成してて、そのオーグスティン・コシャンの研究によって明らかになったのは、非常に操作しやすい社会になってて、結局、そういったような原則、建前としてあるのに、実際においていろんな駆け引き操作、裏で、人々は操縦されて、それぞれの利益の対立によって、いろいろ。で、ある時、その罠にはまっちゃうというか、過激化していきます。どんどん過激化になっていくといったようなからくり、機械的なところをいわゆるその社会学という観点からオーグスティン・コシャンは、分析しています。この意味で共産主義的な社会においてもそういったような、社会になっているか、民主主義的な社会もそういったような、原理原則をどんどん確立しようとしているわけですね。つまり、全ての既存の要素をなくして、自分の歴史、生まれた家庭、過去、伝統、全てを消して平等にさせて、そういうような研究をなさった、その研究の成果を上げた歴史家としてかなり、いい感じだと思われて、ちょっとご紹介します。そして、オーグスティン・コシャンは、ルーソーについて短い論文を書きました。非常に面白い論文で、ちょっとご紹介したいと思います。彼の主張は結局、ルーソーの社会契約論を中心に分析した論文なんですが、彼の主張は、まずその社会契約論というものは政治学じゃないという前提に立って、政治学ですね、政治学で社会契約論を理解しようと思ったらできないとして、その論文の中に示そうとするのは、その社会契約論は神学です。つまり、ルーソーの民主主義は政治の問題じゃなくて宗教の問題だと。なぜそういう研究に至ったかというと、革命期を見ると、フランスの革命を見ると、革命は非常に宗教的なわけです。ジャコバンの人々、それから革命家の発言を見たら、もう説教のようになっていますね。もう全て何でも、理性という女神、祖国の祭壇の上に、非常に宗教的なもので、そしていろんな宗教的な意味を持つ祭り、暦、いわゆる
暦を改めたところもあるし、改暦ですね。で、彼はなぜそれほど宗教的になっているかちょっと探って、やはりルーソーは非常に、宗教的だと、見つけました。もう一方、それはオグスティン・コシャンだけじゃなくて、かなり今のところ通説になってはいますけれども、いわゆる宗教的なところがあるというところなんですけど、でオグスティン・コシャンはルーソーをちょっと分析しているとき、一つ、主張しだします。つまり、ルーソーは、他の啓蒙思想たちと同じような原理原則があります。特に、人間、像について、あと宇宙観について、つまり啓蒙思想たち、いろんな違う人々がいますけど、やっぱりなぜ啓蒙思想というかというと、みんな同じような人間像と宇宙観を持っているわけですね。つまり、具体的に言うと、唯物論的なところが啓蒙思想になってかなりあって、あと機械論的、つまり人間は単なる機械だと、霊魂、一番過激的な人々は霊魂を持たない機械に過ぎない。あと感覚論になります。つまり、人間は単なる機械なので、人の感覚が人のそうですね、五感を通じて、刺激を与えたら、その人間を変えることは可能だとしています。つまり、変えられる機械に過ぎないと啓蒙思想たちは基本的に考えています。で、啓蒙思想の人々が基本的に幸せというものは、快楽になるわけですね。で、革命の時、ジャコベン革命家たちが全くその思想を引き継いで、人間を再生できる、つまり新しく誕生させることができる、つまり、一から人間を作り直すことができるという前提に立って、そうするためにそれは可能だという前提に立って、まずそれはもちろんありえないですね、実際。共産主義たち、いわゆるその後の全ての革命思想はいろんな、微妙なニュアンスがあるとしても同じような前提に立っていますね。共産主義なら、労働者、新しい人間を作る、つまり新しい労働者を作る、共産いわゆるその理想の人を作るためにそのような虐殺とかやってるし、ナチスも同じですね。ナチスは完璧なアリア人、新しい、いわゆる今回人種主義になりますけれども、完璧な人種を作っていこう。そしてそういう革命家じゃない人、労働者じゃない人、つまり共産主義を否定する人、あるいはユダヤ人の人も人間ではないから殺しても殺人にならないというようなことになりますね。フランス革命の時そういうことになります。いわゆる革命に抵抗している人々、でもそれだけじゃなくて革命を積極的に称賛しない人々ですらもう再生できない人として、判断されて、つまり、殺すべき対象になっていきます。そういうような、それはもうその宇宙観と人間像においてルーソーは他の啓蒙思想家たちと全く変わらないわけです。なぜかこういうことを言っているかというと、実はご存知の方もいると思いますけれども、ルーソーは、ボルテールをはじめいろんな他の啓蒙思想、ダランベー、ディドロと敵対してたわけですね。ある時期になってから、正反対から私は思想上もその敵だと主張してたわけです。でも、この他の研究もありますけれども、
今生きていらっしゃる先生なんですが、グザビエ・マルテン、彼はそれを細かく研究してて、で、人間像と宇宙観において、ルーソーを含めて他の言語思想家たちと全く同じような基盤を持っていることを辞書的に証明しています。で、そこにコシャは、でもやっぱりルーソーは、他の言語思想の一歩先にいたところがあって、そういったような快楽主義者、法と、いわゆるそうですね、堕落してた、腐敗してた、自分の、快楽のためにやってた人々とちょっと次元を拡大して、その民主主義、平等主義を宗教にしたところが違うとオーグスティン・コシェンが言っています。で、そこに、カトリックとの関係を分析しています、オーグスティン・コシェン。なぜかというと、ルーソーはそもそもスイスのジュネーブ生まれでプロテスタントだったんですけれども、でもある時にカトリックに改心して、あとそれを捨てたんですけど、他のボルテアなどに比べて、より、カトリック神学の影響を受けたか、それは分析してないんですけど、でも社会契約論の構造を見たら、非常にカトリック神学と酷似しているとオーグスティン・コシェンが分析しています。ただ、根本的な違いがあるということですね。それはチェスタートンも同じようなことを言っているんですけれども、チェスタートンは、革命について、近代について、キリスト教的な原理原則が狂ったものは革命だと言っていますね。Les vertus chrétiennes de vie folle。キリスト教的なキリスト教的な道徳が、狂ったものだと。それはちょっと近いかもしれない。もうちょっと具体的に説明します。ちょっとカトリックの神学の全体がないと理解しづらいところがあるかもしれませんけど、簡単にだけちょっと、説明していきたいと思います。後で論文を公開しますので、細かいところはそれで参照していただければと思います。社会系一般医師の問題ですね。オーグスティン・コシェンはそういうような分析を、提供します。つまり一般医師はカトリックの絶対なる天主と同じ、立場を持つとします。と説明します。つまり、すみません、社会契約論の中に今の民主主義的な根本なところなんですけども、その一般医師こそが、結局その超越した存在となってて、で、誰でもみんなその一般医師に従うべきだということになります。創造主なる天主も超越した存在であって、で、その身分に従うべきだということは変わらないわけですね。つまり、オーグスティン・コシェンは言っているのは、その構造的に似ているんですけど、ただ、なぜ、ルソーでそういったような全体主義になっていくというと、一般医師は天主じゃないわけですね。つまり、構造は一緒なんですけど、でも、天主は超越する存在で、結局その、天主に従うべきだとは言っても具体化できないことです。よく言われているのはその天主の身分に従うべきなんですけど、そう掟とかありますけれども、でも具体的にその場合、天主の身分はどうなっているか、誰もそれぞれ、イエス・キリストに倣ってということなんですけど、でもいろいろ押し付けることもできないものです。でも一般医師の場合、
問題はその可視化になります。具体的なものになります。つまり、宣教という新しい宗教的な儀礼、あるいは筆跡を通じて、一般に死は明らかになって、明らかになった途端、みんな、従わなければならないわけです。なぜかというと、一般医師は本来、そのルソーで言うと、本来の個人個人の深い、意思であって、本来のその意思に従うべき意思であって、ただ残念ながら、いわゆるその、人々は従わないわけですね。だから従わせるために強制的に従わせなければならないというだけですね。いわゆるその有名なセリフですね。強制的に彼らを自由にさせる。強制的に、人々を解放する。ありますよね、その有名な。実はそういうようなところを、構造的に言うと、いわゆるその聖パウルが言う、ただ、その構造的に似てるだけなんですけど、いわゆるその罪に対するものですね。例えば人間は、何が悪い、その罪は何であるか一応、分かっているんだけれども、でもどうしても、それに対抗しても罪をまだ犯すんですね。カトリック神学ではそういうようなことになります。で、その罪を犯さないために筆跡があって、筆跡はそのミサとか国会とか、そういうような聖書、天主の御助けがあって、一応、聖書していきます。それはあくまでも、いわゆるその政治の問題じゃなくて、いわゆるその超自然の話なんですけど、で、ルソーがその社会契約論の中にそういったような超自然に関わっている神学を政治に持ってきます。で、その政治の中に、一般医師は天主になります。宣教は、筆跡、ある種の筆跡になります。法律は、実体法は聖書になります。天主の御助けになります。実体法によってこそ人々を、良くさせる。そう、今ちょっと感じていただいているかどうかは分かりませんけれども、いわゆるその構造的に非常に近いんですけど、でも完全にその逆さまになってますね、仲間は。中身も。カトリックの神学はあくまでもその天主についてのことで政治と関係ないところ、そういったような神学を全てその根本的なところを消して、つまり、三位一体なる天主、イエス・キリストに倣って、その自然の秩序でも同じような神学的な構造をこの世でその政治の中に織り込んで、そして同じ、でだから当然多主義的になります。なぜかというとその、もう一つ、深くあるのはそのやっぱりその人を作り直さなければならない、新しい人を作らなければならない、いわゆるそのフランス革命の時に再生、共産主義なら、労働者をその共産、その労働者を、その新しい人間を作らなければならない。今のトランスヒューマニズムも同じようなものですよね。いわゆるその科学によって、完全に改善された人間を現実に作ろうとする、メシア的なところもあります。ただ、カトリックの神学の中に、人間はこの世で旅人だとしています。そう、旅人ということは、目的があって行かなければならないということで、それは天国ですけど、
天国に行くために、その助けとなっているカトリック教会、秘跡、イエス・キリストによっていわゆるその、備えられたいろんな助けがありますけれども、でもあくまでもあの世です。この世では、幸せは結局できないという前提に立っています。啓蒙思想になると同じような神学的な構造になりますけれども、現世において完璧な幸福、幸せ、理想的な国を実際に作り上げることができるとしています。そういうことを原則にしていますから、全体主義的になります。可能だとして、そして実現すべきだとして、必然的にそれを、あらゆる手段を生かして達成すべき目的になりますので、人々を皆殺ししてもそれは問題でなくなります。で、これでちょっとで終わりますけれども、3点要約すると3点、その2点あります。まずやはり民主主義、近代、科学のもと、理性のもと、合理のもとにいろいろやってきたんですけど、根本的に宗教的な、事柄だということができると思います。つまりその思想を絶対化して、あるいは何かを絶対化して一般にしなり、民族なり国家なり、労働者なり、何でもいいんですけど、でその時になった時、その時点で、ある意味で絶対にそれに服従しなければならないと思います。で2点、メシア的神学構造として、特に民主制において、だからいわゆる皆、私も含めて、学校で習った民主制についてきれい言葉ばかりでしたんですけれども、でも結局、必ず原理原則に基づいたら必然的にそういったような全体主義になっていくという、ことはやっぱり内在にその思想にあるということなんですけど、特にルーソーの社会契約論においてまさに狂った、非常に、カトリック教会の真似をして非常に狂ったところがあります。でそこで、一瞬だけ神道の方はそれは、想像しやすいと思いますけど、神道じゃない方はもうちょっと理解しづらいところかもしれませんけど、なぜそういうふうになり得るかということなんですけど、一瞬、一瞬だけ考えていただきたいことがあります。もしもですね、もしもカトリック教会こそ、唯一なる誠の宗教だとした場合ですね、つまり、本当にイエス・キリストは天主であって人間であって、一瞬だけでも想像してください。それは非常に輝かしい光になります。で、それによっていろんなことが、で一番悪魔的なことはどうなっているかということなんですけど、それを正面から否定したものこそ非常に悪魔的になりますね。非常に暗いものになるのも、ある意味で当然です。だからある意味でそこで近代性の特徴が現れてくると思います。いわゆるイエス・キリストの到来以前にいろんな、もちろん、残酷なこととかいろいろあったんですけれども、でもいわゆる機械的にいわゆる20世紀のような機械的に人々を殺していくとか、大量的に皆殺しを無関心に、いわゆる憎しみもなくて
機械的に人々を殺していくような、そういうような、とんでもない、悪魔的な、戦争などが出てきたんですけども、なぜ近代の時に出てきたかというと、カトリック信徒なら当然のことです。なぜかというと、そのカトリック教会という、誠の宗教が初めて出た時に、それを正面から否定して、全てのいわゆるその要素を悪いことのために生かしたら、もう最悪の近代、政治になっていくという、それはチェステトンの言ってたこと、そのチェステトンが、近代は、キリスト教的なとこ、狂ったキリスト教的なとこが狂ったことだと言ったときに、そういう意味だと思いますね。一番、いわゆるその光の近い人々が光から背を向けて、いわゆるその双子のように見えるんですけど、でも完全に逆さま、中身を正反対にして、非常に、破壊的な弊害をもたらすような、そういうことを、グステン・コシェンはルソーの政治論の中に見出しています。で、最後に薬なんですけど、やはりそこも、だから、保守にとって非常に大事なことだと思いますけど、事実として近代というものはカトリックを否定するという形で出来上がったものです。現代まで至っています。フランス革命もやっぱり中心的にカトリック教会を潰すためにやったんです。共産すべてのそういったような革命思想は、ほとんど正面から、カトリック教会を潰そうとしています。だからその近代あるいは、何でもいいんですけど、新興主義あるいは革新主義あるいは革命思想と、本格的に戦おうと思うなら、カトリック教会に加担しない限りできないと思います。戦前の日本ではまさに異教徒のままだったものの、日本はいろんなところで、例えば中国においてカトリック教会と、協力的だったと思いますけど、その分革命、それははっきりとなってなかったんですけど、いわゆるその当時の人々は気づいてなかったかもしれませんけれども、その革命思想に対する戦いにおいて、事実上、その当時カトリック教会は大きな、それに対して戦っていたんですけど、日本も戦っていたんですけど、事実上協力してたとは言えると思います。もう結局やったんですけど、もちろん今はカトリック教会は革命思想が入ってきたので、革命思想に対して自身、戦わなければならないんですけど、でもその治療としてやっぱりその健全な哲学、そして健全な神学も必要となってきて、それはカトリックの中にあるのではないかと思います。結びとしてそれで終わります。現代に戻りますが、現代では、今コロナ騒動の中に非常にその宗教的なことに見えてならないんですね。イグステン・コシェンの論文を読んだら、もう今のコロナはそういうようなものじゃないかと思いました。いわゆる、例えば感染者なら汚れ、健康だったら、清い。そして感染者に接触したら汚れたので、一応、社会から隔離させられて、追い出すべき。非人間か、いわゆるその同じ意味な人間なのに、いわゆるその汚れた人々を、非人間化させる傾向。そしてマスクはある意味でお守りみたいですね。
マスクがあれば守られてる、あるいはその社会的に守られてるからお守りです。逆に、マスク着用しないのならもう市民でなくなるというか、もう、危ない危険な物になるので排除しなければならないだろうか。あと例えば PCR テストとかワクチンとか、大払いですね、いわゆるその毛が得た存在を、払うような、私の目に見えて非常に、あとその新しい宗教の司祭は医者たちかもしれません。その新しい宗教、の、いわゆる、教会は報道機関かもしれない。わかりませんけど、非常に科学の名のもとに宗教的であることを、見えてならないので、結びとしてそれをその問題提起として、させてあげたかった限りです。ご清聴ありがとうございます。